いや、恥ずかしさしかなかったですね、最初は。徐々に通ってるうちに技術も上がってきて、あのやっぱ周りの方からすごい綺麗ですねとか、女性の方ですかとか、そういうのを言われるようになってからはだんだん気恥ずかしが取れてきて、で資格取ったぐらいからはもう自信持ってできるようになりました。やっぱ気分が全然違いますね。やっぱしてる方が生き生きします。やっぱ女性の気持ちすごい分かるようになりますね。あ、例えば待ち合わせの時間でも、お昼に待ち合わせにしたとしたら、男性多分11時ぐらいに起きて準備すればいいんですけど、女性はもっと前に準備されてるんで、時間配分が変わったりもしますし、で気遣いが全然違いますね。女性の化粧ですか、うん、僕はでもなんかもうおしゃれの一環かなと思います。やっぱメイクされた方が、あのやっぱ自信にもつながりますし、やっぱ周りの印象も良くなると思うんで、できるだけ知っていっていただきたいなとは思いますね。女性って大変だなっていうことと、すごい自分が母親に似てるなっていうのを改めて感じますね。